左太ももの怪我で離脱していた中村俊輔が先発に復帰したジュビロ。 100% ではないがチームに刺激を与えたかったと中村。前半28分、ここはバー直撃も4試合無得点中の攻撃陣がリズムを作ると、31分でした。川又にスルーパスに飛び出したアガイウトン。チームとしては5試合ぶりのゴールで先制します。さらに前半40分、中村のフリーキックからアガイウトンが落とし、最後は川又。鬱憤を晴らしたエース川又のゴールでリードを広げると、後半12分にも川又が相手ディフェンダーの隙を突き、決定的となる2ゴール目。中村の復帰に刺激を受けた2トップが結果を出し、ジュビロ3発快勝、6試合ぶりの白星です。いや、素直に嬉しかったです。先制点取ると結構いいサッカーしたり、本当勝ちに近づくっていうのが多分分かったと思うんで、まあ、こういうのを増やしていきたいと思います。